警察などによりますと、今日午前9時35分ごろ、JR 鹿児島線の宇土駅と松葉瀬駅の間にある踏切で貨物列車と軽ワゴン車が衝突しました。消防によりますと、軽ワゴン車に乗っていた男性2人が病院に運ばれ、そのうち10代の男性が意識不明の重体です。この事故で JR 鹿児島線は上下線ともに宇土八代間が運転見合わせとなっています。